皆さんこんにちは、メロンクーです。今回はシールドに関するテクニックを教えたいと思います。まずシールドとは、地上でシールドボタンを押すことで円形のシールドが出ます。つかみ以外の攻撃ならガードができます。シールドには耐久値があり、シールドが割れるとしばらく動けない状態になります。次にジャストシールドについてです。ジャストシールドとは、シールドを解除した1から5フレの間に攻撃を食らうことにより発生します。ジャストシールドをすると3フレーム早く動けるようになります。なのでスマッシュを打てたり反撃を狙いやすくなるので覚えておきましょう。次はシールドシフトについてです。シールドシフトとは、シールドを押した状態で倒したい方向にスティックを倒すことでできます。ですがスティックを弾き入力にすると回避が出るので軽く倒す必要があります。しかしスマブラ SP ではシールドボタンを2つ押すことにより回避が出ることなくシールドを回せます。シールドシフトをするとこのように多段攻撃の被弾を少なくすることができます。しかしヨッシーのシールドは他のキャラとの見た目が違って、このように殻にこもったようになります。ですがただ見た目が違うだけではなく、ヨッシーにはシールドシフトが存在しません。ガードが小さくならないので、ガードの耐久値を確かめるには卵がだんだん黒色になるので、それでわかります。皆さんいかがでしたか？ジャストシールドやシールドシフトはスマブラにおいて重要なテクニックなので、ぜひ覚えておくといいでしょう。今回はこれで終わります。チャンネル登録よろしく。